コンダイザーは先天旧五駅村西里集落現カルナキ市内の焼き町エイサーと言われ行われておりましたが、戦後住民がそんな集落に移り住み、焼き町エイサーも移り住んだ住民によりそのまま受け継がれ、男性のみで構成されたエイサーでした。1959年には名称をそんなエイサーに変えると同時に女性の手踊りも加えて現在に至ります。沖縄全島エイサー祭りは1956年から1976年の21年間はコンクール形式で行われており、我々そんな青年会は最多7回の優勝と15回の上位入賞を果たすなどの実績もございます。自由亭による歌と三線はテンポの速い曲に切れ目のない曲のつながり、それに合わせて大太鼓と締め太鼓の力強い町さばき、同時に男性による手踊りは勇ましく、女性による手踊りは優雅で華麗な手のしなやかな動き、肩頭の動き、すべてがそんなエイサーとなっております。